かったな、ほんとに。よっしゃ。やばい、最後、ゼシカの総流でさ、いや、最後、ゼシカの総流で、死にきれなかったけど。ちょっと、最後のはちょっと、計画ミスだ。いや、でも、勝った、勝った。おー、やったじゃねえか。勝った。よっしゃ、勝った。本当におめでとう。ああ、勝った。お疲れ様です。いやあ、長かった。長かったね。俺の2年3ヶ月。2年3ヶ月の月日はここで終わった。いや、みんなマジでありがとう。おめでとう。ポテチさん、ムラピョンさん、ヒガチュウさん、シューターさん、もちろんプラズマさんもそうだし、グミサーさん、キリュウさん、リリーさん、ありがとうございます。本当におめでとう。これさ、おう、ごめん、ちょっとさ、違うの、みんな、ちょっと一つだけお願いがあるんだ。おい、一回だけスカイプ切ってもいい？あ、いいよ。ちょっとエンディングの部分だけはちょっとやっぱ2年3ヶ月分のちょっとやつ、思いをちょっと、なんだろう、ちょっとドラクエで締めたいなとちょっと思うので、一回だけスカイプ切ってもいいですか？コメ欄にどうぞ。はい、じゃあごめんね、一回切るね、後でかけるわ。いいよ、ま、俺コメントで参加してるわ。はい、ではでは。終わったわ。はい、ちょっとじゃあこっからは録画というか、ちょっとあー、いっかな。はい、じゃあこれエンディングやっていきたいと思います。あ、ちょっと待って、はい、じゃあやっていきたいと思います。いやー、暗黒神ラプソンやってきた。まず何と言ってもこの分だろう。なんとスライムが生き返った。やばい、俺がさ、2年3ヶ月前にさ、ネーミングセンスのない自分の手でさ、この、付けた名前、ついにデブが死んでいくよ。いや、このレベルで、本当にいけるとは思ってなかったわ。いやー、すごい。いや、本当に、言葉出ないわ。うん。いや、杖戦だね、ほんと杖戦がやっぱ一番辛かったかな。今思えば辛かったのは杖戦だけど、やっぱ精神的に辛かった。もうね、ヤンガスのこの晴れ晴れした感じすごいわ。いや、やったでガス。ふぅ、これでやっとポルクとマルクに報告できるわ。あとサーベルト兄さんにもちゃんと報告しなきゃ。私、自分の信じた道を進んでここまで来たのって。やれやれ、我ながらとんでもないところまで付き合わされたもんだな。いや、ほんとだよ、低レベルでな。ほんとにククールには感謝してますよ。だって、いや、ククールはほんとタンバリン要因、タンバリン大事だったからね。はい、いやー、さあ、レティスもすごいかっこいいな。あ、これで、そして俺がまた漢字が読めないっていう。これなんて読んだっけな。結局これは馬姫様で読み方合ってんやっけ。バキとか読むのかな。いまいち読み方が分かんないんだよね。最終回まで漢字が読めない。マスでなんかすいませんでした。おっさんも元の姿に戻れるでかすね。喜ぶ顔が目に浮かぶでげすよ。そういや、おっさんはこんな時いつも急にどこからともなく現れるでかすが、さすがのおっさんもここまでは来られないようでガス。わっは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 。な、これ完全にあれだよな。蓬莱だよな。551の、あー、マイクルの剣がーだよ。あなたたちの仲間は私の力でふるさとの地へと送り届けてあります。ヤンガス、ゼシカ、
クール、そしてスライム。あなたたちの強さと何が起きても諦めない心、しっかりとこの瞳に刻みつけました。かつての7人の賢者の時もそうでした。あなたたち人間にはいつも驚かされます。さあ帰りましょう。あなたたちの仲間が首を長くして帰りを待っています。いやそうだな、待っててくれるよなきっと。誰がおっさんじゃーとね。あれよおっさん、いつの間にがまた来るかもしれないよ。あの光景をもう見ることはないのかな。ミスった。あのこれちょっと喜ぶ頭顔と頭っていうじゃん、間違えちゃったんで。ゴミにガスつけてるとかやったわのトンズラーかよ。トンズラーはガスつけてたっけな。いやー不屈の心というか。おさあこの ラーミアのシーンですよ。これ俺好きなんだ、すごい。さあお行きなさい、大切な仲間のもとへ。まだ仲間のもとへっつってもお城は戻ってないんですよね。お前たちよくぞ戻った、お前たちの勇姿はわしも見ておったぞ。さすがは我が家臣、いやー全くもって立派じゃった。アッシュはおっさんの家臣になった覚えはないですがねと。まあ主人公に従うっていうことは必然的にそういう扱いになるのかな。あ私もよ。おゼシカのこのさりげない手の上げ方好きだわ。俺もだな。むむわははは、まあそんなことは良いではないか。とにかくみんな偉かったぞ。おーさあレティスのこのセリフが俺好きなところでなんですよ。なんですよ、うん、おー新長よ、もう行ってしまうのか。この世界はもう心配ありません。私はまた新しい世界へと旅立ちます。ただし、セーブ後というかエンディング後にまたラプソンは復活してます。故にレティスも復活してます。そうか、そなたにも世話になったのと。そうじゃ、大切な話が残っておったわい。わしとミーティアは一体いつになったら元の姿に戻れるんじゃろうか。暗黒神の呪力え、もういいや、呪いはもうほとんど消えかかっています。まもなく自然と元の姿に戻るでしょう。おお、そうか、それを聞いて安心したぞ。ではどこに行くのか知らんが、とにかく気をつけていかれよと。神と呼ばれるそなたの世話を焼くのもおかしなもんじゃがな。私は神ではありません。レティスという名も、あなたたち人間がそう名付けたものです。私が生まれた世界では違う名で呼ばれていました。そう、あの世界では確かラーミアと。そう、俺3だっけ、ドラクエ3ラーミアですね。それでは行きます、さよなら勇敢な人間たち、あなたたちに出会えてよかった。あのさ、あなたたちってセリフさ、俺がさ読みづらいセリフをこうやって連発するのやめてくんないかな。いやー、おこうやって去っていきますね。新長の子かな、これは。新長の子も帰っていくのか、レティスの元へ。ふぅ、いやー長かったな本当に。あーもうなんかすごいよ、なんかやりきった感と、なんかちょっと疲れたっていう感じがするな。ここ結構大爆笑のシーンだからね。うん、行ってしもうたか。おっさんが光ってるでかす。むバカ者めが、わしならいつだってギンギラギンに光っておるわい。そうじゃねえ、自分の体をよく見てみろって。む？さあここですよ、ここ。もうこの時点で嫌な予感しかしないでしょみんな。はい、おお、これはもうこの姿だよな、ほんと。はい、もう戻った。これが皆さん真のトロデオの姿ですよ。はい、さあこの身振り手振り、そして手鏡を持っているというちょっと乙女さ。ぬおー戻った、元の姿に戻ったわい。ヤンガスの笑い方つまって胸揺れてるよ。なんで魔物の時の姿と大して変わらねえじゃねえか。なんじゃと お前さてはわしの本当の姿のかっこよさにビビりおったなと。すいません、これならさ、まだヤングスの方がさちょっとイケメンに見えない。正直このさ図見るとさ、やっぱ圧倒的にヤングスの方がイケメンだよな。はい、さあビリビリですね最後まで。そうじゃアホにかまってる場合ではなかった。姫はわしの可愛いミーティア。
さあ、お、クニャンガスの飛び跳ね方、二人ともなんか似揃ってるなぁ。さあ、見る、で、出るぞ、ミーティア。みんな。さあ、美しいですよね。お、お、ミーティア。ミーティアや。お父様って感じだろうな。いや、でもちょっと顔の大きさが3倍ぐらいあるんですが。よかった。よかった。ついに呪いが解けたんじゃ。これでもう何もかも元通りじゃ。お父様？やべえ、俺もちょっとゼシカ同様涙が出る。あ、輝いて見える。ゲーム画面が輝いて見えるよ、すごい。ね、ねえ、あれ見て。あ、あれかな？なんだっけ？あ、茨が消えていくシーンか、これは。やばい。あのね、ゆえにさ、俺クリアまで2年3ヶ月かかってるわけですよ。ってことで、あの、ドラクエ8のエンディング見るのも2年3ヶ月ぶりなんですよね。結構マジな方で。うーたーたったったーたったららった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 らら、おー、城が、城が元の姿に。さあ、さあ、この綺麗なトロデンジョってのはさ、めったに見れないからね。ほんとエンディングの本当に一時だけしか見れない。たった今よりトロデンジョは復活じゃ。皆の者を宴じゃ、宴の準備じゃ。これまださ、撃破後からさ1時間後なんだよな。1時間経ってないか、30分とかなんだよな。うん、いや、初めてこの音楽を聴いてさ、カメラのギギー音が入ってさ、謎のフクロちゃんがさ映ってるこの音楽、はいこんにちはみたいな感じの声でさ最初言ってしまったんだよな。ヤンガスの顔。もう傑作だわ。もう何見ても本当に泣ける。すごい、コントローラー握ってこんなにさ、なんか笑顔とちょっと目に浮かぶ涙を浮かべてる俺ってすごいなんか異様な光景。はあ、いや、いい光景だわ。はい、あ、いや、ミーティアも可愛いよ。もうちょいお酒飲んで。うん。あー、いい旅だった。俺の旅は楽しかったわ。主人公いつでもチーズ持ってんな、お前は。左手に持ってるのはリンゴか、これ。うおー、すっげーな。うん。あー。ヤンガスチラッとね、この山賊、盗賊の姿でこう入ってる、飯食うっていう。で、そう、このゼシカが俺昔から好きだったんだよね。このゼシカが魔法を教えてる姿がね。で、俺この右の子供の笑顔が好きだわ。はい、さて、ククールも安定だよな。ほんとゼシカは初めて口説く時から変わんない。で、このゼシカの奥の絵に注目。ゼククールに向かって炎をぶつけようとしているね。はい、さあ、いい笑顔ですよ。乾杯。感動の乾杯ですね。はい、じゃあ、というわけで、ここまでがトロデン編になるのかな。一回録画の方だけ切って。いや、切れないですわ。ああ、そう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 。こっから、サベッラの方に行かなきゃいけないんだよな。数ヶ月後、よし。さあ、ここのシーンの曲もすごい好きだな。だからミーティアのね、すごい本当心情というかね、うん、兄貴、さあ久しぶりなんだよね。数ヶ月間会ってなかったのか。主人公もお城に戻ってしまったから。はい、へへ、久しぶりデガス。最後の戦い以来デガスな。なんかセブンのあそこのシーンちょっと思い出しちゃったわ。そうそう、聞いたデガスよ。なんでも金鋭隊長、これでこの絵とか読んじゃうからな。金鋭隊長なんだとか。今の兄貴は光って見えますよ。そんな兄貴の初仕事をあっしが手伝えるなんて、おどど分として光栄でガス。今回の兄貴の仕事は、馬姫様を、あ、いけね、もう馬じゃねえんだ、姫様だな。ミーティア姫様を結婚式が行われるサベッラ大聖堂まで、護衛していくんでガスよね。けど意外でガスよ。あんなことがあったのに、まだチャゴス王子との婚約が生きていたとは。あのサザンビークのシーンでさ、あの王家の山でさ、ミーティア散々叩いてたもんね、うん、そうそう、ここに来る途中大臣に言伝を頼まれてたでガスよ。
出発の用意は整ったから部屋にいるミーティア姫を兄貴が連れてきてくれって。そいじゃあっしは城の中庭で待ってるでがすよ。はい、じゃあというわけでちょっと